ネア電機のノリノリのナンバーをお送りしたいと思います。ネア電機の曲、カラオケに入っております。ダムに入っております。1曲歌うと私に6円印税が入るシステムになっております。次の曲はですね、私、土佐と言いますが、土佐の高知、土佐、いわゆる海ですね、海の土佐です。先祖がそこで海賊をやっておりました。ですので、海賊にちなんだ曲をお送りします。怒りをあげようという曲です。この海賊の歌なんですが、来年度の、アニメーションワンピースのオープニング曲になればいいなと思っております。それではお聴きください。怒りをあげよう、スイッチオン。いきましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。ラララララララ
私社長ロックンロールモードに移らさせていただきます。暑くなってきたね。ここ大事な間だからね。暑くなってきたね。暑いといえば地球上にはいろんなものがある。いろんな暑いものが。でもこれは何？これは何？これは何？